こんばんは、真相の火曜日キャスターの上杉隆です。こんばんは、西谷由紀子です。今回のゲストはですね、ノーダーにも関わりがある、もしくは、大きくできるというふうにご紹介すればいいんでしょうか。しかもこれまでのゲストと違って、はい、おそらく U3W 過去のニュースの真相時代から最年少かな。おそらくそうですね。最年少かな、はい、というこの方です。はい、奈良高校生のテフさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。こんなご紹介でよろしかったですか、ね、奈良高校生よ、すごい雑ですね。まあこれから詳しく、はいはい、お聞きしていくということで、まずは高校生だということで、そう、はい、なんだとねえ、はい、ちょっとここに後で見せますけど、これ本は、これが今ところ1冊ですか。今1冊です ね、 ただ今年度また何冊か出ると思うんですか。なんかね、これびっくりするのは、あの村上典夫さんとの対談本が1冊目という、一体どういう高校生なのかというのがまず驚きですね。これは、後々もし時間があれば紹介しますけど、はい、まあ、ちょっと宣伝兼ねて、はい、ほらほらということで、まあこれご自身でね、はい、あの経歴含めてお話ししてもらうのが一番いいと思うんですが、もともとはね3年前、そうでした、3年ぐらい前に私はあったんです。まだ中学生でした。中3でしたね。中3、中身もこの堂々とした落ち着いた、対応も喋、はい、りぶりも、はい、身長も、はい、全部ほとんど一緒でした。中学生からですか。変わってないんですよね。変わってないよね。身長今はね、はい、今ね96です。ちょっと当たってもう大丈夫かしら。いいでしょう。上杉さん何センチですか。僕ね180って言うとね、デマとかね持ってるって言われて179.5 ぐらい、でも結構80近いんですね。てか179ってそんな小さくないんですよ。そうですよね。なのにちょっとなんで見つめられてすごいよね。相当頭2つではないですけど、でも2つでもね、多分2つ僕ね、テフンぐらいの大きい人は、はい、昔番組でご一緒した河合さんって、バレーボールの河合さんと、あ、すいません、あとね布袋さん、布袋さんよくご飯を食べに行く布袋さんぐらいなんですよ、この身長で話すのは、はい、いや私も160ですから、本当に見上げる感じじゃないとお話できない、あとは、ニューヨークタイムズの時の、はい、当時の東京支局長のハワード・フレンチさんもやっぱり同じぐらいなんで、その3人ぐらいですね。まあそうね、だからどうしたんだって。いや、でも高生、今日はね、デフ君がこのように身長が大きいということで、はい、スタジオに来てもらったわけではありません。はい、あ、違う、はい、違う。なぜかと、はい、ということは、あの3年前、正確には4年前ですかね、デフ君自身がアプリを作って、うん、そうですね、それちょうど4周年。4周年、はい、それどういうアプリ作ったんですか。あの元々はそれ作って、世界でダウンロード回数が当時は3位になったんですよね。3位でしたね。世界中で3位ですよ。どんなアプリだと、ね、どういうアプリ。当時中学生で、中2年生、中3、中2だ、中2の時に中2、あれ健康管理するアプリで、シンプルなんですけどね、健康計算機ってアプリ作って、今となってはもうダサく中のダサくだと思ってるんですけど、いやアプリもそもそも作るっていうこと自体が、ね、想定できない。いやね、世の中の評価って厳しいんですよ、これが。あ、そう、本当にアプリ作れる段階は、まあ、確かに当時はまあすごかったのかもしれないけど、うん、やっぱりなんかね、書かれるし、いろんなことを批判もね、批判もまあ食らってますよね。なんか最近も、あれなんか今 Facebook とかいろいろやってるけど、まあ、あれの SNS やってると本当に心ない抽象というか、あの話の分かんない抽象が多すぎちゃって、で私もね、今月文藝春秋で書いたようにツイッターもやめてしまいました。緩い感じ。